皆さんおはようございます。ゆうぞです。今日は2台で日光方面ツーリングです。道中今日はなんとか1日持ちそうな感じですね。東京も梅雨に入りまして、梅雨の合間にツーリングっていう形を取りました。宇都宮まで東北道行って日光道に入って日光の駅あたりで給油して、華厳の滝、中禅寺湖の方を通って帰っていきたいと思います。関越の方に抜けて沼田の方に抜けて帰るか、その辺は時間と相談しながらって思います。もう栃木ですね。もうあと2キロで栃木のところまで来ました。ツーリングが2週連続日曜日に、WR で秩父 S 線で箱根、今回金曜日に、S 線で日光ツーリングっていう企画です。 S 線で日光は初めてですね。 WR の時には1回行ってます。いろは坂をこのバイクで走っていきたいと思います。日光降りたらまた改めて撮影したいと思います。では1回さよならします。どうもです。日光で降りて日光入ってきました。これから華厳の滝の方に行って休憩したいと思います。向かいたいと思います。気持ちいいですね。天気も晴れてきました。線でいろは坂は初めてだな。車でハリアーで、紅葉の時期ですね。紅葉っつっても早めの紅葉だったんで、9月とか10月ぐらいかな。9月は紅葉してないね、さすがに。10月の中旬ぐらいだったかな。坂だと突入しました。
山が見えます。綺麗な山ですね。今警察でちょっと作業をやってまして、滝が一時止められてるんですね。滝が止められてるんです。滝が止まってんの？はい。で、ちょっと何時に流すかがちょっとまだ確定していないので、ちょっと申し訳ないんですけども、いただいてもちょっと見ることができないんですよ。あ、本当。わかりました。申し訳ないです。ちょっと多分ここには大丈夫だと思うんですけども。あ、午後には大丈夫か。わかりました。ありがとうございます。はい。滝が止まってんだって。じゃあ U ターンしてあげます。滝止まってるってなんだよね。ねえ、止められんのかって感じなんだけど。中禅寺湖は見れるから、左側に。ヶ原です。華厳の滝って止められるんだね。警察がってなんか事件でもあったのかな。いつ動かすかわからないとかってなんか飛び込んだ人とかいるのかな。なんか怖いな。まあちょっと状況わからないですよね。そんなことあるんだ。